あんたのせいよ。ごめんよ。なんであんたが謝るのよ。怖いって言ったくせに、一人で行くのが怖いって。私のせいで。僕を愛してくれてありがとう、リャナンシー、詩人の恋人。僕だってそのくらい知ってる。あげるよ。こんな老いぼれた僕の命でよかったら、全部君にあげよう。でも、私はジョエルからもらってばっかりで、ジョエルには何も。もらったよ。妻と死に別れてから、僕の人生はただただ惰性みたいなものだった。でもその中で、一瞬だけ君と目が合った。とても綺麗で、また会いたいと思った。それだけで僕の人生は惰性ではなくなったんだ。バカよ、あんた。そんなこと言われたら、ますます離れられない。僕がどこに行くかはわからない。もしかしたら妻のそばへ行けるのかもしれない。でもきっと君のそばにも行く。一人ぼっちじゃないなら、待っている人がいるなら、ちっとも怖くなんてないさ。だからこの命は君がもらってくれ。本当に人間ってバカで、わがままね。